はい、皆さんお疲れ様です。まいさんです。それじゃあ、すべてのマラソンを終え、すべてのサブイベも終えで、すべての絆ポイントも使って、よし、メインもようやく進められます。というわけでね、商用祭攻略開始させていただきますと、ここにいるシュミット博士に話しかけりゃいいんだね。懐中時計か。なんかあった。マジで？え？じゃ、どうやって操ってたの？うん。謎が謎を呼んでんな。どういうこと？プレロマソウかな？あー、はい、司法だ、間違いない。今回の事件は知性絡みがあまりにも多すぎるから、知性、司法を持ってるか、知性そのものが司法か、このどっちかだ。まあ、その証拠にプロレマソンも咲いてたわけだしね。でもさ、それ戦わせ、毎回戦ってんだけど、それ何の意味があんの？リベルでも似たことが、そういや、あったな。はいはい、ありました、ありました。もうゴスペルだけでさ、もう FC 完結しちゃったからね。しかも謎のまま。そこで興味失っちゃちょっと意味ないんじゃない？絶対あれも重要な手がかりでしょう。4番弟子にとっても、なんかよろしくお願いしますとか言ってたよね、マラソンで。はい、じゃあ、行きます。あれってなんだ？無茶ぶり言ったね。さらっと無茶ぶり言ったね。集大成って言うからね。ほら、バテバテじゃん。ん？ガチャン？ガチャン？ガチャン？オーバルギア！おっはっは！懐かしい！うん、ずいぶん姿は違うけど、
そういうこと。え、ティーナ使えんの？えへへへ。うん。え？なんと。そうだね。片方は君たちだけで攻略したもんね。博士、大丈夫な、これは。いや、しかし、オーバルキアと来たか、ティータが参戦。これは上がるわ。今回のテストではマシンを一定距離で自動追尾させ、戦闘ごとに乗り込む形となる。そのあたりの運用性もチェックするからすごいな。遠隔オーダーを試してほしい。そっか、じゃあ一応リーンのオーダー使えるってことか。定期考査に続いて今回のテストは7組のもう一つの区切りになるだろう。ユーナ、クルト、アルティナ、ミューゼにアッシュ、そしてティータも。今まで培った全力を出してこい。はい。よろしくお願いします。オッケー。お、本当に共感。ここにリンが立ってるの不思議な感じがあるな。いつも操作してたから。で、シュミット。はい。で、そっか、ティータいないから調整できないんだ。ちょっと待ってね。おお、いるわ。エスクラはなしか、残念。あれ、ガトリングガンボカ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 って見てみたかったんだけど。なんか、あれ？なんか強い。あれ？知らねえ技だな。あ、もしかして、いや。憶測よりこれはもう見る方が早い。マジで自動追尾してるんだけど。アインヘル小要塞レベル4。うわ、だる。なんか今だるい動き見えたぞ。オッケー。正直使えるのありがたいぜ。有能すぎるもん。こちらこそ、使えるの楽しみだぜ。
今回のルートは高低差を利用したギミックが多い。早速見ましたね。更新されていくマップをよく見て進んでくれ。オッケー、了解しました。じゃあティータ、行くぞ、任せろや。ティーターだ、怖え、懐かしい。ドーン、おっと、見つかった。来てダメ、来てダメ、来てダメ、来てダメ。えい、じゃあ、わあ、渡っちゃった。オーバルギアに乗ったまんまやるんだ。なるほどね、クラフトなんか変だなと思ったけど。じゃあ攻撃攻撃攻撃、あ、全部物理なんだ。これ強いね、これめちゃくちゃ強いじゃん。じゃあ覚悟してください。俺の番だな。ディレイ働いたし、もらったぜ。崩れたぜ。続きます。やば、やば、やば。感激と同時に、なんだろうこの感情。オッケー。僕の番だ。はい、ナイスダメージ。はい。ナイスダメージでもないか。で、オーダーちょっと見たいね。ブラストフォース。フダメージ 40%。強っ！強っ！これ！アホみたいに強いやん。もうさすが BP4 っていう感じか。使いどころ間違えたらこっちが痛手食うやつだね。ランダム能力低下。ヘビーアクセル。これもしかして、ちょっと待ってね。行きます。なんて技、ま、移動したよ。これ使い勝手良すぎ。強いね。へえ、なかなかロックじゃねえか。ね。まだまだ調整不足ですけど。いや、こう。撃破完了。探索を続行。これはこれは。へえ、思っていた以上にすごい戦闘力かも。ああ、僕らも負けていられないな。オッケー。なかなか堪能したということで、気になるところがあればどんどん移していくとして、基本的にはね、ここの攻略はね、いつも通りカットしていこうと思います。というわけで、一旦、カット。あ、イベント。よし。一応 CP 溜まってるはずだから、真っ先に突っ込んでったね。誰よりもまっすぐ突っ込んでたぞ。さすがティータと言うべきか。オッケー、じゃあ壊せ。まずはこれ。敵の方にクリティカルあんのあんまり面白くはないんだけど、まあ、どうしようもないもんね。まあ、じゃあまずはこれ。出るねー。お、ナイス。足入れよっか。さあ、壁に踊るとしようや。こいつは CP 溜めやすいもん。入れよ入れよ。5年目するにはまだ早いぜ。ベリアルレイド。いい夢は見られたかよ。
ナイス。行くわよ。ああ、ガチガチのナイスすぎるわ。じゃあ元焼けで。そこだ。立ち風の陣。行くわよ。じゃあマッシュに繋げようか全部。崩れた。もらっちゃう。行くぞ。アッシュはね、ブレイクした敵に対してのダメージがね、えげつなくなるんで。ほら、こんな風に。よーし。これもうこのままいじめれば終わるだろうな。よし。オーダーまた立ち風の陣。立ち風の陣。行きます。えい。崩れました。もらっちゃう。いいぞいいぞ。やれやれ。やって。チャンス。もらっちゃう。とどめ。はい、ナイス。意外とやるじゃねえか。あんたこそ見かけ倒しじゃなさそうね。もう章変わったけど変わらんのな。悪くねえな。各種ステータスアップです。成長しちゃいました。よし、余裕だな。ほとんどアッシュのおかげなんだけど。あったね、そんなものが。オルキスタワーにあったんですよね。そう、それな。それに関しちゃね、空の奇跡から続くものがあるんだけれど、まあでも全部の事情はね聞いてない。俺もいろいろあるんですけど、一つには技術者として成長したかったからですね。もう一つは大切な人たちの代わりに帝国ってっていう国を見てみたかったから。そしてもう一つ、ある友達との約束があるんです。おお、その子はすごくて、何でもできて、ゼロの奇跡のあれだな。最終パートにこういう一枚あったよね。エンディングか、エンディングに確かこういう一枚あったと思うんだけど、大切な家族を亡くしちゃったけど、新しい家族と前を向いて歩いてるんです。実はその子も帝国に、特にクロスベルに行きたかったんですけど、事情があって無理で。はい、カシウス一家全員マークされてるっていうことになりますね、レンも含めて。それでもめげずにリベールの学園に通ったり、ギルドを手伝ったり、王国での動力ネットの導入試験なんかにも積極的に協力して。未成年でここまでやるのほんとすごいよな。さすがレンというべきか。すごいなって思うだけで全然ついていけてませんでした。でもある時気づいたんです。その子はその子らしく自分ができることを精一杯やっているだけなんだって。亡くした家族、新しい家族にふさわしいよう、まっすぐ頑張り続けているだけなんだって。ちょうどその時、ジョルジュさんやオリビエさんからの連絡で知ったんです。帝国で、あのシュミット博士が顧問を務めるいろんな技術に触れられる学校ができるって。それが第二分校。帝国のギルドが大変なので、うん、アガットさんと
もう一人の遊撃士の人が出張することが決まったとき、私も行くって。私も大切な人たちに相談したんです。自分の可能性を広げるため、帝国の学院、トールズ士官学院第二分校に行きたいって。俺の知らんところでレンもティータもドラマ広げてんな。いきなりの話で、家族を含めたほとんどの人に反対されたんですけど、その子だけが賛成してくれて、他の人たちの説得に回ってくれて、でも代わりに言われたんです。ティータ、一つ約束をしましょうって。無事でいること、無理をしないこととかはみんなが言うだろうから言わないわ。今度再会した時はお互い一つだけ頑張った成果を見せ合いましょう。ここまで仲良くなってたんだ。へえへえへえ、俺の知らんところでここまで。てかレンの制服姿いいな。王立学園の制服めっちゃいいやん。ああ、聞いてたんだ。うん、やばいよあいつ。やばいよあいつ。私の一番の親友です。めっちゃ好きなキャラです、俺の。おーっと。相変わらず介入してくんな。別の意味で確固たる意志があるからね。間違いなくエステルたちと旅した影響がでかいんだろうけど。想像できる。目に浮かぶ。アルティナもだいぶこの意味が分かってきたんだね。扉閉まってる。ああ。なんで開かないのかと思った。そうね、リーの戦闘力にいつも引っ張られてるもん。あっそれ煽りだよ。うわ、煽り煽り、めっちゃ煽りや。ブリーフィングの時間に遅れるわけにはいかないわ。草生えるわ。ああ、そういえばそんなのあったな。パーペチュアルカレンダーなどあらゆる機能が仕込まれている。使われている部品数は1000点ほど。普通のゼンマシン。マリー・アントワネットか。めっちゃいいもん持ってんじゃんこいつ。すごい、さすが博士と言うべきか。趣味もいいなこれ。マリー・アントワネット欲しいなって思うことある。弟子の作品。あ、アリサの親父か。はあ、
この人を認めるところは素直に認めてさ、ちゃんと口出しするんだよね。聞かれたことにはちゃんと答えはするし、機嫌悪いこともあるけど、せめてもの義理壊れるまで使い倒そうと、そういう感情あるんだな。しかし、うん、あれさ、意味わかんないよね。結局死んだ原因が何だったのかさ、明かされてるわけでもないし、その後にそれに関わったシャロンがラインフォルトの元にいるっていうのもさ、よくわかんない。結局はアリサの母親にさ、アリサの母親がさ、全てを知ってるんだろうけど、なんて言えばいいんだろう。どこまで知ってるかっていう感じだよね。わざわざ雇った理由がさ、わけわからん。その事故に関わった、その事件に関わった当人をさ雇うなんていう神経が俺にはわからん。ね。あ。ちゃんとそこまで評価してるんだ。へえ。お前ちょっと弟子たちに対する態度があれなんじゃない？ちゃっちゃと行こっか。え、本当だ。今度こそ捕獲したものか。びっくりした。ガラクタなんざ、とっとと片付けんぞ。速攻で決める。よーし、いいぜ。そんじゃま、対腐食装甲問題ない。いいデータが取れました。それリンカさん、生き生きしてますね。強いよこいつ。修羅場をくぐっているとは聞いていたが、納得だな。剣士のクルトに認められちゃったよ、こんなちびっこは。まあ、俺も認めるけどね。はい、それじゃあ準備こんなもんでいいかな。というわけでいきましょう。採用。さあ、いつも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 びっくり箱だったけど、今回は何？なんだ。あったかな、これ。アニメで映し出されてました、これ。ダメだこれ。もう何回も何回も何回も何回見ても驚く。やってやろっか。うん、もう戦力の幅広がってるはずだから、そうそう苦労はしないはず、油断しなければ。まあ、相変わらず先行は取られると。しかし、おお、ヒーターはダメージ低いね。てか1万4000もあったんだ、今初めて見たわ。じゃあブラストフォース、これ強いよな本当に。道中のザコさんもこれでめっちゃお世話になってさ、サクサク進んだんだよね。というわけで
ブレイク狙うのもいいけど、がっつり行きます。ダメージ与えよっか。チャンスです。もらっちゃう。よし、はい、崩れた。遅い。僕の番だな。これさ、ディフェンスも上がってるから結構気兼ねなく攻撃できるね。お、来ると避けるね。しかしアーツ禁止になっちゃったか。まあ問題はないな。そのまま。僕の番だな。レインラッシュだな。よし、で次で必ず崩れるから、立ち風の陣。そこだ、立ち風の陣。どうしよっか。このまま。よし。俺の番だな。弱いぞ。弱いぜ。弱いぞ。お前アシッドレージいっとくか。上等だ。行きます。もらった。えい、ナイスダメージ。チャンスだ。続きます。もう一回立ち風の陣と。ほらもう弱いわ。もうちょっとハードでもよかったくらいよ。もらっちゃ。任せろや。アシットレジ。上等だ。セピス来てるからこれ稼ぎに使おっか。もらっちゃ。はい。行くぞ。よし、じゃあとどめはアッシュに任せると。さあ派手に踊るとしようや。おねんねするにはまだ早いぜ。くんと。いい夢は見られたかよ。よし、終わりと。楽勝。もう終わりかよ。弱っ。だいぶ弱くなったね。何疲れてんだよ。こんなもん簡単だろ。最強だった、最強だったんかな。すごくすごくいい雰囲気流れてますけど、申し訳ない、実感がね。じゃあこれは俺が褒められたってことで受け取っときましょうか。うん、めちゃくちゃ良かったけど、褒められた。
あ、ジジイの可愛げなんてさ、あんまり美味しくないと思うんだけど。うん、頼む。よし、じゃあ戻ろっか。